この丸見えのやつに入ったらダメじゃない？隠れてなくない？いや、もっとちゃんと隠れろよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はマイキーが来てます。次は私の漫画です。ぜひぜひあの、はいはい、アドバイスください。ドン、はい、ドンこんな感じ。ネームの前の状況です。It's a graduation and they're at a really complicated place called Army School. You know, they're gonna graduate and they're gonna join the Army. And then they're gonna Monday. get the money car. Money car! Yeah! It's Thank the you. Money car! Sachi might be in this one. Kind of. Various people are graduating. There's two boys. Can you believe that'll be us someday? Not today. We're first years still. Let's ditch this ceremony. Yeah, let's grab lunch early. This is the graduation building. You can see the two boys leaving. I thought about a UFO beaming people up. They got abducted by UFO. It's not a UFO beaming people up. But maybe it should be. I'm about to say, this story's getting good. So they're running away from the ceremony because it's boring. Next. Oh no! Oh, what?! Everybody dies! Except for these two. Because they were hungry. Oh my god! I thought I'd make it a little more serious than the shoujo manga. So they're like, oh, beep! Naturally. Tsugi. Oh, Jesus. Monsters appear! What is happening? What? Monster? I was right about the aliens. Yeah, so the aliens. So actually, there were aliens. Let me guess, they get in the money car and get out of there, right? And then they escape in the money car. And then they meet Sachi. Yeah! I kinda wanna see that! So that's for the doujin. We'll sell that at Comic Con. That's the one you can make the money with. Maybe that's how Sachi met the other guy. That's them. They went to art school together. Yeah! So next, let's hide in here. De tsugi wa? We should be safe in here. ちょっとトムアンジェリーみたいなカートゥーンシーンで。で、やってきました。 What? There's no hiding. これ、真剣に書くかギャグに書くかすごい気になる。So page 2. They opened up the roof and they say, let's hide in here. So they hide in the capsules. This is one page. Uh-huh. The monster is chasing them and they hide in the capsules. Next. It's so badly drawn. But they're in the capsules. They fly up the capsules. They turn into Batman and Robin, right? And next, school? This is the Army building school? with the roof. Damn, they're covering a lot of ground. Pew! So you can't see this. They're in robots. They're in robots! Yeah, right inside, like here, is the pilot. They what? They fight the monster! With the skills that they learned from the army school. 終わりました。Army school. あの。正直こういうことが来ると思わなかった。What just happened? What just happened? Let's hide in our shoes. Okay, we got robots now. あの、正直ちょっと頭がおかしくなりました。卒業式なんだけど、この二人は卒業しない。うん、まだ一年生だから。でも、うん、卒業生はみんな死んじゃうから戦わなきゃいけない。マイキー先生、パッと見て感想をお願いします。また来週頑張りましょうか。でもシンプルなストーリーという意味では。むしろ分かりやすくてめっちゃいいと思う。ああ、分かりました。あとはそのちゃんとネームに起こしてディティール書いて、家の屋根もなんかパカって開くんじゃなくてゴーッつって開くようにすればいいだけだから、そういう意味ではほぼなんか焼けたチーズケーキみたいになってるけど、あの壊れた建物をねちゃんと書いて、でもその一個だけやっぱり問題があるとすると、カプセルに入って出てきた時よりもうすでにロボットに入ってて戦えるっていう状態になっちゃってるから、その二人がもうなんでロボット使えんのかっていう、初めになんかそういうこの二人ロボットに詳しいんだぞっていうエピソードが少しあればいいかなと思う。ただ連載漫画続く漫画だとしたらその話は2話目でもいいかなっていう気はする。ここで倒した後にそのカプセルの中に入った後に何が起こったかっていうのを、2話目に書くっていうスタイルであれば別にこれで1回倒してしまってからでもいいかなと思いますけど、ただまあ隠れようっつってあの透明のなんかカプセルに入るってなかなか隠れんぼ下手くそだなって思うんですけど。いやだってこれこのシュッてさ吸い上げられるっていうのは知らないわけでしょ。知らない知らないのにさ、この丸見えのやつに入ったらダメじゃない？隠れてなくない？いや
いや、そうじゃないこれ。もっとちゃんと隠れろよって思う。あとさ、あの単純にさ、あの屋根をさぶっ壊せるやつがさ、こんなとこに隠れたのすぐ壊せるじゃん。屋根外せんだからさ、2人がカプセルに入って上に行ったのに下から出てくるのなんだろうと思って、それだったら下に行かないとさ、掃除機に吸い上げられたみたいになってるやん。隠れる場所はちょっと良くなかったんだ。だからなんかまあ偶然穴に落ちるとかでもいいし、まあそういうゴミを捨てるようなとこに入ったら実は地下の基地に行くとかみたいな設定だったらいいけど、上に行って下から出てきてるから地球一周してるみたいになるやん。なんか設定が雑だからここだけ少しやってくれればいい。隠れるぞっつってんのにこの丸見えの筒のとこに2人ともシュッて立ってるってさ、これ吸い上げられなかったら全然丸見えになる。それで終わり、生徒はみんな死んじゃった。その隠れんぼもさ、ろくにできねえやつがさ敵倒せるわけないやん。うんうん、一応ちょっと考えてみたんですけど、漫画最初のページが結構、うん、私にとって結構重要だと思ってて、うんうん、最初のページがなんか面白くなさそうだったら読んでくれないと心配あって、あ、はいはいはい、その最初は実は1年生だから、うん、戦うためのロボットじゃなくて窓掃除ようなロボット、はいはい、それだったら高いところに行けるし、で、あのロボットの操縦も分かるし、でもなんか戦いじゃない、うん、で倉庫に入って窓掃除のロボットじゃないけどなんとなく動きは分かるってことは、ただ持ってる長いものは剣とかじゃなくて掃除する道具、トレーニングとして1年生は窓掃除やる、はいはい、でもちゃんと4年間とかトレーニングしてその4年生が戦闘ロボットに入る、それでいいかなと思ってたんだけど、その最初のパネルが窓掃除になっちゃうからちょっと面白くなさそうだなと思って。でもなんか最初のパネルで兄弟ロボットが窓掃除やったらすごい面白いと思う。あ、じゃあ逆に面白かったかも。うん、でその感覚を勉強しないと人間潰しちゃうじゃん。正直言うとそのつもりでそういう設定を作った。ベストキッド、そのミスター宮城、こういうつまらなさそうな動きなんだけど実は空手の大事な動き、うんうんうん、だから窓掃除にしてみたんだけど一応結局書かなかった。まあまあでもいいんじゃない、戦闘向きじゃない機械で戦えたら戦闘向きのやつに乗ったらめっちゃ強いじゃんって思えるわけだから、それはなんだろう、いいんじゃないかなと思うけど、でシナリオもシンプルだし敵来て倒すっていうんで、しかも、めっちゃ強いやつじゃなくて新入生あの1年生が戦うっていうのもなかなかこう成長がするんだろうなって思えるっていうのがいいところだとも思うし、うーん、この1話目が大事じゃないかなと思います。ちゃんと書く、その続くんだったらね。ロボットももうさ、先輩が乗る本当の戦闘用のやつは全部爆発で壊れちゃって、うん、その1年生が乗るやつしか残ってなかったとかにすれば無理やりそれで戦うしかないってなるから、あ、いいと思う。いいね、その窓掃除のためのロボットで、そうそう、でもそれでも倒せたらちょっと、まあそうね、だからビギナーズラックとかを交えながら倒せば、かくれんぼの仕方だけはちゃんと本当にやってもらわないと、あの程度のかくれんぼレベルのやつが敵倒せると思えないからさ。これをちょっとタイトルにしようかな、うん、Let's hide in here。 だけど本当ストーリーはシンプルで良かったと思うし、主人公たちもその戦うっていうのがそもそもアーミーに入ろうとしてるから戦うことができるっていうのが設定でも分かるから、うん、読む方がいろいろなんかわざわざ考えなくてもあーってすんなりな設定をちゃんと飲み込んでいけるとか分かっていけるからいいんじゃないかなと思いました。ディテールとかもっとしっかりした設定を完成させなきゃいけない、ね、そうだね。あとまあこれネームだからしょうがないけど、ちょっと敵の顔が可愛いのがちょっと気になりました。まあまあ可愛い顔してると。笑顔だ。あまり見えないんですけど、パワーレンジャーズの映画サソリのイメージで描いたんだけど、その後ろの足は、うん、ハイハイみたいな動きのはずだったから、はい、一応なんか進撃の巨人のイメージでなんかちょっと気持ち悪いものを作りたかった。走り方が超気持ち悪い。いやもうそんな細かいディティール描いてる暇があるんだ、本当にちゃんとかくれんぼさせないとダメだよ。こんななんかお菓子の箱開けてるみたいに屋根開けたりしないから。
ストーリーはシンプルでめちゃくちゃ分かりやすくていいと思います。分かりました。次はちゃんと書きます。ちゃんと漫画書きます。本当かな。という感じです。はい、私の、あの、Let's Hide in Here っていう漫画でした。カティの漫画も、トニーの漫画も、両方、あの、マイキーに見てもらいましたので、その動画も見てください。うん、はい、トニーとマイキーとカティのチャンネル、リンクは貼ってあるので、ぜひ、見てください。はい、ね、チャンネル登録。で、みんな、これから続きますので、次回はもっといい作品が見えるぞから、続き、行きましょう行きましょう、はい、頑張ろう頑張ってください。はい、じゃあ、バイバイ、はい、This might be the best episode ever!